使用するものはキッチン用 J スプレー、びっくりクロス、アルコールです。冷蔵庫の扉にキッチン用 J スプレーを吹きかけ、びっくりクロスで吹き上げます。最後に取っ手の部分にアルコールを吹きかけ、作業は終了です。